猫は本能的に縄張り意識が強く、その範囲を守るために定期的に巡回を行います。彼らの縄張りは安全な隠れ場所、食料源、そして繁殖のための領域を含みます。巡回中、猫は体を摩擦させることで自分の匂いをつけ、領域を主張します。また、爪研ぎを行うことで視覚的な印を残し、他の猫に対してこの血が占有されていることを示します。この習性は猫が野生にいた頃から受け継がれており、ペットとして家で飼われている猫でも見られます。窓辺や家の周りをうろうろと歩き、縄張りをチェックする姿は、その野生の本能の名残と言えるでしょう。この巡回行動は猫のストレス解消や運動不足解消にもつながり、健康維持にも寄与します。